こんばんは。八代から来ました。つと申します。熊田の河口近くに住んでて、いろんなダム問題にずっと取り組んできているんですけど、そこの中で私が知り得た情報、あるいは知られているような情報をもとに、この荒瀬ダムと瀬戸石ダムの問題を紹介したいと思います。まずですね、ちょっと流域の全体を頭に入れてほしいので、壁の問題からやってらっしゃる人はご存知だと思いますけど、もう一回頭の中にイメージしていただきたいんですけど、これが球磨川116キロですね。で、下流から球磨川関って鮎のすくい上げをする関で、8キロのところに溶廃関があって、河口から20キロのところに荒瀬ダム、さらにそこから10キロ行ったところに瀬戸石ダムで、ずっと行きまして、球磨川本流の一番上に河口からこれは90キロぐらいあると思うんですけど、一中佐ダムがあります。こういう中で川辺川ダム建設に反対してきて、これは中止になって、今荒瀬ダムが撤去中なわけですけど、大体こういったふうな下流のダムだけを紹介しますと、ダムと堰を紹介しますと、これが球磨川関ですね。ここが鮎のすくい上げをやってるところです。で、これが溶廃関ですと、今撤去中のこれは荒瀬ダム撤去前の写真ですけれど、河口から20キロのところにある幅が210メートル、高さが25メートルのダムです。で、そこからさらに10キロ上流にあるのが瀬戸石ダムで、幅が確か138メートルで高さが35メートルだったと思います。このようなダムと球磨川、あるいは干潟の関係を今日はお話ししたいと思います。まずですね、やっぱり球磨川って言ったら鮎ですから、鮎はどういうものかっていうのをちょっと紹介して、皆さんに鮎の立場からダムとか堰の問題を考えていただけたらと思いますけれど、まずですね、鮎の稚魚っていうのは冬は八代海で過ごすんですね。大体今ぐらいの時期から来年の3月の中ぐらいまで。そうしますと3月から5月ぐらい水が暖かくなってきますと遡上してきます。ところがこのダムがいっぱいあって遡上できませんので、今球磨川漁協ではこの球磨川関、ここですくい上げてトラックに乗せてこの流域の30数箇所に放流をするということで、この鮎を守っているわけです。で、鮎っていうのは一年魚で、1年のうちに生まれて1年のうちに死ぬっていうのがので年魚と呼ばれています。で、大体中流域ぐらいから川辺川筋、ここ辺で夏場をずっと過ごすんですね。そして今ぐらい10月ぐらいから下り始めて、親が産卵のためにできるだけ下流に降りて産卵しようと思って、親鮎は下流に下ります。それを落ち鮎というんですけど、どうして下流に来て産卵するかというと、生まれた卵から孵化した稚鮎の子供ですね、赤ちゃんっていうのは4日以内に不知火海にたどり着かないと大体死んでしまうわけなんです。だからできるだけ下流で卵を産もうと下流へって行くわけですけど、残念なことにこの瀬戸石ダム、荒瀬ダムがあると、ここがいつも締め切ってるので、親鮎は産卵のために下れないわけですね。で、どういった時に下れるかっていうと、秋に台風が来たり大雨が来たりして瀬戸石ダムが開けられるとやっとこう下れるんです。ところが仮に今ここもこの区間っていうのは聖夜産卵場っていうのが夢がってますけれど、私たちが調べたんですけど、ここら辺で生まれた鮎っていうのはですね、みんな溶廃関の淡水域はありますので、ここでもう4日以上かかってしまうのでみんな死んでしまうんですよ。
だから四杯石から生まれた鮎っていうのは、いくら産卵をしても海までたどり着けず、わずかに四杯石から下流で生まれた、そこまで親が運よくたどり着いて産卵した稚魚だけが海にたどり着いて、翌年他の魚の捕食とかも受けずに無事に過ごせたら3月ぐらいに上がってくると、こういう関係になっています。これを覚えとっていただけるかといいかと思います。で、次にダムと水害の関係を紹介しておきますと、この荒瀬ダムっていうのは電源開発のダムです。電気を作るダムですから、できるだけ満杯にしておきたいわけですね。と、雨が降ってもすぐ開けませんので、ここにこう水が溜まって水位が上がってくるわけです。瀬戸石も同じです。できるだけ満杯にしておきたいので、いっぱいいっぱいこう溜めておくと水位が上がって、普通は水位が低いような後で尾形さんの話があると思いますけど、これ尾形さんの家なんですけど、ここら辺まで水位が上がってくるんですね。そこへ持ってきて一房ダムが放流しますから、一番この中流域が水害がひどい、こういう状況があったわけです。それでみんなこれ以上その一房ダムの3倍規模の川辺川ダムを作らせたら大変なことになるって言って、利益の方たちが反対したんですね。そしてここが満杯になってもうダムが持たないということになると、ようやく一気に大量に放流しますので、今度は下流が水害になるわけなんです。いきなり水位が上がるから。そして泥がずっと白の一帯まで届く。こういう関係にダムと水害はこういう関係にあります。今度はダムと堆積物の関係ですけれど、ダムがあるとですね、必ずこういうふうに堆積物がたまります。砂利も砂も泥もいっぱいためます。ところがダムの直下っていうのはですね、ダム湖で止められるけど上からの供給がないから、岩盤が見えるような今度は川に変わってくるんですよね。だからダム湖の中っていうのはもう本来の川とは全く違う背や縁がなくなっていく。そしてゲートを開けた時にはそのヘドロだけ砂とか砂礫は流れませんので、泥だけが干潟にたまるって、これが生物にとっていろんなその害を及ぼしてきたわけです。こういうことを置いて、溶廃と荒瀬瀬戸石ダムがどんなふうな環境に与えるかって、影響を与えるかっていうことをイメージしてくださいと、皆さんのその全国を巻き込んだ撤去運動のおかげで9月1日から撤去が開始されました。これがその撤去にゲートを開ける前の荒瀬ダムで、本当にここからちょろちょろ流れてるぐらいで、この時はまだ挙動ありますね、ある時ですね。ここは本当に流れてなかったんです。ここから 1.2 キロぐらいは止水域、水が流れてないような状況でした。で、今どうなってるかっていうと、このゲートが8つあったわけですけど、もう3つが、この青いゲートがこっちありませんね。3つもう取り外してあって、水も下の方に2箇所トンネルがありますので、トンネルがありますので、そこから流れてて、門柱ももう今日のネットで見たらほとんどないような状況でしたから、もう約3本は取り除かれているという、そういう状況にあります。で、荒瀬ダムがじゃあゲートを全開してどんな風になったかといいますと、これがゲートを開ける前、22年の3月です。前の方は本当に水が流れてませんでした。ゲートを開け始めると一斉に水が流れ始めますので、本当に流れる川はもう50年ぶりに見たと地元の方は本当に喜ばれました。で、これがその後撤去、水位が下がりましたので、上と下の水位差が今約3メートルぐらいです。そのくらいの水位差があります。で、これがダムからすぐ上流を見たところですけど、汚かった護岸も今緑に覆われる形で本当にきれいになってます。これは今じゃないんですよ。ゲート開けて3ヶ月後です。
今はまだ水位が下がってますので、どっちがきれいかわかんないんですけど、今はこういうふうな状況です。その前がこれまだダム湖の水位はここまで来てたんですね。ちょうど木がこうありますので分かりますけど、ここまでがダム湖だったわけですけれど、今はこういうふうに河原が出て蛇行する流れが見えています。そして何が変わったかというと、本当にいろんな生物が変わりました。特に海遊性の生き物、これはモクズガニ、カワガニが今年はすごく増えてると同時に大きさがすごく大きくなってるんですね。でこれは支流なんですけれど、ここもダム湖だったところですけれど、もうヘドロはどこにもなくて小砂利に変わって小さな魚がいっぱい泳ぐようになっています。魚が帰ってきてきれいな水が帰ってくると、休日になるともう寒いですけど、夏の間は本当に子どもたちや釣りをする人なんかがこういうふうに遊びに来る場所ができています。でもちろんアユも帰ってきています。本当にたくさん帰ってきてるんですね。でもちろんアユが増えると、こういった釣り人、これはがっぷり分けしているところなんですけど、釣り人の姿もあちこちで見られるようになっています。もちろん漁獲量も今年は去年の倍以上は取れてるんじゃないですかね。知人のなんかも去年は200キロ超えてたけど、今年は落ちアユを除いて400キロ超えて、さらにそれから落ちアユをどんどん取ってますので、かなり漁獲量が上がっています。余談の話ですけど、東北の鮎が食べられないということで、今年はものすごく鮎の値段がキロ走りの時っていうか、もう夏場ぐらいまでは7000円とか8000円で東京方面に出荷されたみたいです。でこれが上流です。昔のダム湖があった時の川ですけど、今上流から見たらこういうふうに変わっています。もう流れがここはものすごく見た以上に流れが速くてゴーゴー音を立てて流してますけど、もうダム湖は影も形もないっていうところですね。で下流の方では何が変わったかというと、漁師さんたちが10人いたら10人全員が言われるのは、水質がものすごく良くなったっていうのは言われます。で何よりもこれはすごく早く出てきた変化ですけど、平成14年にゲートを開けた時からですね、もう青のりがそれまで30センチぐらいしか伸びなかったのが、こういうふうに 1.5 メートルから2メートルぐらい伸びるようになって、品質もすごく味も香りも色もものすごく良くなって、今すごくいい青のりが取れています。もうまたじきじき取り始めることだと思いますので、皆さんぜひ一度食べてみてください。でこれは養殖の青のりをやっているのは、さっきのこれは川の漁師さんたちがやってる青のりの漁なんですね。でこちらは海の漁師さんたちがやっている青のりの養殖です。でこうやって網につくんですけれど、何が大変かというと、水面からある程度のちょうどいい青のりの生育のに適した塩分濃度のところを見て網を張るんですね。ところがダムが一気に放流すると一気に淡水が来るので真水になってしまうんですよ。普通の雨だったら徐々に網を下げるのが間に合ったけど、すぐ10キロ20キロ上の荒瀬がゲートを崩壊すると網を下げるのが間に合わないので、みんな流されてしまうんです。それがそういうことがなくなったっていうのと、まず流される前に流されなくても色落ちが大変してたんですけど、ここ数年色落ちすることが全くなくなったと言っています。でこうやって航空写真で見ると本当によくわかるんですけど、ここに荒瀬ダムがあります。で荒瀬ダム瀬戸石が放流されると、海水よりも軽い球磨川の水は海の上に乗っかって、これ天草ですけど対岸までこういうふうにして広がるんですね。そうするとここから赤潮が発生するんです。で赤潮がこう発生して白三海全体に広がるんですけど、ここ数年赤潮が牛深以外、ここの球磨川河口対岸の姫戸なんかで発生したっていうニュース全然ないでしょ。全くね赤潮が起こらなくなってます。
だから水が本当にきれいになったんだなっていうのがあるんですね。で、干潟なんですけど、これはゲート開けてすぐなんですけど、この目をすりがあるところがわずかに開けられ歩けるぐらいで、ここから1メートルも入るとですね、ズブズブ入ってもう大変な思いをしてたんですけれど、今はこうやって砂が増えて人が入れるようになりましたので、穴で小鳥する人とかとてもたくさん増えています。で、何が今心配事かって言ったら、人が入りすぎてみんなちっちゃな1センチ2センチのハマグリからみんな飛びってしまうんですね。それで最近はまた何本なんって言ってるんですけど、ちょっとここは規制をかけてほしいな、本当に蘇るまでは何らか規制をしてほしいなと思ってますけど、こういった球磨川河口でですね、アナジャコ取りができているのはここの場所だけだったんですけど、今は6カ所できています。前側南側合わせて6カ所でアナジャコ取りができるところが増えてますから、かなり人が入れるようになってるんだなっていうのを遠くから見ても分かることができます。そして何よりもですね、これは国交省のデータなんですけれど、2009年のアマモはクラシックショックは同じにしてますけれど、ここの青いところにアマモがややこうあって、あとはこの赤い点在してるという形だったんですけれど、2年後ゲートが開いたのが2010年ですから、2011年にはこの緑の面積も倍ぐらいになって、この黄色いところは割とこう繁殖もうつながって繁殖している、この面積がすごく増えています。で、本当に正直だなと思って、2012年も増えてって去年がすごく雨が多かったんですよ。と瀬戸石の泥が多いから、やっぱり今年はちょっとアマモが少し減ったようだって漁師さん言われてましたから、本当に敏感に川の水に反応してるんだなっていう印象があります。そうするとですね、うなぎがそこに休みに来たり、サヨリが卵を産みに来たりするもんですから、サヨリの時期5月から6月ぐらいかな、その頃のサヨリも去年からすごく取れ始めています。で、うなぎは一昨年ぐらいからすごく増えててですね、毎日魚市場に20キロ30キロ上がってきてたのが、一昨年は多い時は150キロから200キロ、去年でも100キロ前後上がるようになったんですね。私は八代に30年以上住んで、地元のうなぎが近くのスーパーに並んだのを初めて見ました。もう感激だったんですよね。天然の地元のうなぎが880円だから安いでしょ。安いですよね。で、一昨年ぐらいはこのぐらいだったんですよ。そしたら去年今年は全国が取れないでしょ。で、全国に発送されて、地元になかなか今度は高くなっちゃって、今年はすごく高いんですね。でも私はやっぱり地元の味でちゃんとこうやってお料理をして食べさせていただきました。すごく美味しかったです。歯ごたえが全然違うんですよね。こんな時やっぱり頑張ってよかったなとか思いますね。で、今年はつい最近新聞でも皆さん見られたと思いますけど、足赤エビ豊漁って書いてありますけど、足赤エビだけじゃなくて車エビ、足赤エビっていうのは熊エビっていうんですけれど、車エビあるいはヨシエビっていったエビ類は他のエビもみんな好調です。特にこの足赤エビは前年比3倍って書いてありますけど、トータルしたらそれ以上してるのは間違いないんですけど、ある漁師さんは去年は2キロ3キロ毎日市場に持ってきた、今年は20キロ30キロ毎日持ってこられる、時にはそれ以上だから10倍以上こうあるっていう実感を持ってらっしゃる漁師さんもいます。それがキロ2500円から2800円ぐらいで取引されてるんですね。車エビをここで食べたことある方、熊エビ、車エビを 1.5 倍までとは言いませんけど、20数センチぐらいちょっと大きくしたすごくいい美味しいエビなんですけど、こういうエビです。ちょっと大きめ、車エビにそっくりですけど、でやっぱり
目の前にあると食べたくなるので、私はちゃんと地元の恵みをいただきました。すごく美味しかったです。これも一回皆さん本当食べさせてあげたい美味しいです。でこういうふうにですね、本当にですね、新聞に載るときは一つ一つの記事として載りますけど、トータルとして見るとやっぱりうなぎも増えてる、さゆりも増えてる、アナジャコも増えてるっていうとやっぱり増えてるんですよね。そうするとエビ類、底物がそうやって増えてるっていうことは、そこの環境が良くなってることの以外の何物でもないと思うんですよね。ただ漁師さんたちは科学者じゃないから因果関係はわからないから言えないというような言い方されますけれど、とっても喜んでらっしゃいます。でこの今年度中にこの黄色い部分の工事がみんなこの横もみんな取られます。来年の3月。そうすると来年度からここの下が取られますので、ここの撤去工事が始まると水位がさらに下がって上流の砂とかが供給されるようになると思いますので、どのように変わるのか本当に楽しみにしているところです。結局ですね、今これ分かりますか、ちょっと暗いんですけど、熊川河口、ここに堰が熊川堰とあれがあるんですけど、両廃堰があって、両廃堰からこの青線のところが淡水域になってるんですね。で今流れてますから、ずっと荒瀬ダムの上までずっともうここは普通の川になってますと、瀬戸石ダムから上がまたダムになってますので、どういうことかというと、ダムがある時はこのピンクのあるところの瀬がかろうじてこう残ってた瀬です。ダムがあった時代。そうするとですね、今これだけ、この緑のとこだけの瀬が戻ってきてるんです。結局かなりな瀬が戻って、ここに瀬や淵ができて漁場ができて、産卵場もそこそこ出てきてると、あと瀬戸石ダムから上にここがみんな隠れてしまってますけど、なくなってこれが上下になるとすごくいい川になるのはもう目に見えてるわけですよね。だからこういう川を目指したいなって思ってるところです。でその再生の鍵はやっぱり瀬戸石ダムなんですね。来年の3月の31日が水権の更新ですけれど、ちょっと難しい話をちょっとしますけど、水権の更新についてちょっと説明したいと思います。私もにわか仕立て前一生懸命したんですけども忘れてるんですよね。で更新で新規の免許じゃないので、例えば皆さんの車の免許を取るときは車の実習があったり試験があったりしますけど、更新の時はただ手続きだけですよね。それと同じで、すいません、これ荒瀬ダム前使ったのをそのまま書いて、荒瀬の場合じゃなくて瀬戸石に置き換えてください。事業者、電源開発は水利権の更新は単純更新だという言い方をしてます。要するにペーパーだけ書いたら出したらいいっていうようなあれですね。単純更新とは申請内容に変更のない許可期間のみの更新というのが法律に書いてある単純更新なんですけど、電源開発はこう説明しています。取水量や放流量に変更がない場合は単純更新だと。逆に言うと取水量や放流量が前と荒瀬ダムがあった時と変わってればそうじゃないっていうことになりますので、ここを調べる必要があるのかなと思ってるんですけど、最終的には河川管理者が判断すると。これは大臣が電源開発に文書で質問を出した時に文書で回答してきた内容です。でつい最近の熊日では国交省は何て言ってるかというと、発電方式、取水量放流量だけじゃなくて発電方式や設備、取水の方法や量などの変更が大きなポイントになるって言ってますので、ここ辺がですね、荒瀬ダムと違って情報開示をなかなかしてくれないんですよ。というか全くしてくれないんですけれど、本当にどこが変更になっているのかっていうのをきちんと調べる必要があるのかなと思っています。
そして関係河川使用者、ここで言うともう球磨川漁協に限定させていますけど、その漁協との関係ですけど、水利使用の申請があった時はすでに同意をしているものっていうと、球磨川漁協は瀬戸石ダムを作る時に同意をしてるっていうことになるんですね。で、および損失を受けないことが明らかな場合を除く河川関係者に水利使用の内容を通知しなければならないってなってますから、単純更新だったら本当言うと漁協にも連絡はしなくてもいいことになってますね。これはマスコミの方も調べてくださってますけど、いらないっていうことになってますけど、多分これはですね、今はできるだけ同意を取るのが望ましいっていうことになってますので、通知は私はしてくると思ってるんですよ、球磨川漁協に対して。でもし通知があったらですね、通知を受けた者は申請に関わる水利使用により損失を受けるときは、その受ける損失を損失になってますけど、損失です、すいません、明らかにして意見を申し出ることができるなので、ここで漁協が頑張って50年前数年前とは事情が違うと、その時の水源こんなに影響があるっていうと、あれはなかったじゃないかとか、なんだかんだ上手にですね、今に照らし合わせて意見を言うことができるか、これが一つのやっぱり球磨川漁協が、私は鍵をやっぱり握ってると思います。漁協が頑張ってですねくださるといいなと思っているところです。で、じゃあ球磨川漁協さんがその同意の撤回ができるかっていうことを考えるとですね、ここも少し漁協の人たちのその当時を知る人たちの意見をどっかで聞きたいなと思ってるんですけど、関係河川使用者、これは球磨川漁協ですね、医師に真意留保錯誤があった場合、また意思決定に詐欺脅迫などがあった場合においては、その同意は民法の定めるところに従い無効または取り消しを得るべきものとなるということは、裁判を立てればということなんでしょうかね。後半ちょっと聞かないと分からないんですけど、昔を知る人にちょっと聞いたら、いつまでも瀬戸石ダムにその同意をしなかったので、県がその同意もしないのに間に立ってなんか知らないままに同意させられた格好になってるみたいなことを言う方がいらっしゃいましたので、ここら辺もちょっと調べる必要はあるのかなっていう気がします。でしかしながら、同意が完全に有効に成立している場合は撤回することができない。持っていき方では撤回も可能なっていうところまで頑張ればいいかなっていう感じがしています。じゃあ単純更新時の意見とか協議が必要かっていうそういう必要な場合、3つの場合があります。これは関係行政機関との協議です。この場合は瀬戸石ダムは当てはまらないのは、これは例えば県営の二級河川にダムがあるような場合、この行政機関の長っていうのは国交大臣ですから、そこら辺との協議の場をする必要はないということですので、今回は当てはまらないみたいで、協議はやっぱりしないといけないんで、実際やってるみたいです。それと地方公共団体の町営の意見聴取、これが一番の大きなポイントになるんですけど、電源開発が申請をした場合、申請先は九州地方整備局ですね。国交省まで行かないみたいなんですよ。で、九州地方整備局ですから、九州地方整備局が県知事の意見を必ずこれは聞かないといけないんです。だからその中で知事がやっぱり瀬戸石ダムは問題だよ、撤去すべきだっていうと一番これが理想です。もしくはすごく瀬戸石ダムが環境に悪化しているのでその対策を十分に取りなさいとか言ったら、やっぱりそれも聞いてくれると思いますので、知事がここで頑張って荒瀬ダムはやっぱり球磨川の宝、川辺川ダムも球磨川の宝として収支したり撤去したり、宝だ宝だとかみんなの幸福料って言ってる知事ですので、瀬戸石ダムも絶対やっぱり問題があるとは言ってくださると信じてるんですけど、
ここは働きかけが必要かと思います。それと関係河川使用者への通知、これはさっき言いましたように球磨川漁協のすいません、急ぎますね、通知ですので球磨川漁協が頑張らないといけないということになります。すいません。結局球磨川漁協と蒲島知事、あとは世論の高まりですね、この3つあたりがやっぱり今後のキーポイントになるのかなと思っています。皆さん3月が水利権更新で、それで更新されたら終わりだと思ってらっしゃるでしょうけど、撤去っていうのはいつでもしようと思ったらする気になったらできるんですよね。電源開発がもう水使いませんって言えばその時点で撤去になりますので、3月にもし仮に更新されても諦めずにいくと宮殿との契約が2年おきですから、その切り目が撤去を迎えられるチャンスっていうことになります。それと今からこれは荒瀬ダムの水利権の更新の時のスケジュールをちょっと参考に出したんですけど、水利権申請書類水利権の切れる半年前から1ヶ月前、この間に申請することになってますから、いつ申請するか分かりませんけど、この間もう11月に入ってますから、11月から2月までの間に漁協に通知をしたり蒲島知事の意見を聞いたりする必要があるのかなと思います。少なくとも知事は荒瀬ダム壁の場合もみんなの意見を聞く場を設けたり専門委員会を作ったりしたんですから、瀬戸石ダムについても同じようにみんなの意見を聞いて返事してほしいなと思っています。で、実言うと国交省の協議はそれまで9月までにもうやってるんですね。申請の事前審査とか書類の内容事前協議とかもうやってるんです、荒瀬の時は。なのでこれももう済んでる。だからあとは知事の意見を聞いたりすれば OK するか否定するかっていうことになると思います。で、荒瀬の場合はその他にもいろんなことを県のダムでしたのでいろんなことをやって環境対策もこれは水権更新するつもりの時のスケジュールですから環境対策もびっちりとってダムがあってもみんなに迷惑かけないよみたいな感じでこうやって打ち合わせとか対策を取ってました。と瀬戸石ダムの問題っていうのはですね、結局さっき言いましたようにこうやってしまってると鮎が下れないんです。下れるのはこうやってゲートが開いた時にやっと下れるんです。それと何よりもダム湖やっぱり不栄養化して赤潮や青子が発生して魚が死んだりとかもしてますけれど、本当にこれも水位を下げた時ですけどこういうふうにしてヘドロがいっぱい溜まってるんですね。でこういうのがゲートを開けた時に一気に流れます。それと閉まっている時はこういった青子とか赤潮が発生しますのでいくら荒瀬をゲートを全開しても上流から流れてくる水はこういうふうに汚いっていうことになるんですね。それとさっき言いましたように瀬戸石からすぐのところは今まで荒瀬ダム湖の中だったのである程度深いところが溜まってたんですけど、今どんどん下に流れていってますので瀬戸石からの供給が今なくなってますから、ここで鮎を取ってた人たちがここ 2,3 年は全く荒瀬がゲート全開して取れなくなったっていう漁場もあります。それと荒瀬と同じように高鍋を作っていてダムのすぐ上では振動に悩まされています。と干潟の方ですけどゲート開けてすぐはこういうふうにして歩くのがやっとだったんですね。なんか支えでその年のゲートを開けた平成22年の夏にはですね、もうこうやってスリッパで歩いてても全然ほら泥ついてないでしょ。こんな感じのように歩けるようになってたんです。そしてこれはですね、瀬戸石がちょこっと放流したとか雨がちょっと大雨が降ったとゲートはそんなに開けてないっていう時はせっかくこう砂干潟に変わってるところにこうやって泥が5ミリぐらい溜まります。瀬戸石が放流するとすぐこういうふうにして泥が溜まるんですね。でひどい時は場所ではこういうふうにしていっぱい溜まります。さらにひどいところ歩かないところはこんなにきれいな層になってこの上がこれは5センチ以上積もってるんですけど瀬戸石が放流するとこうやって泥が溜まってまた生き物が窒息したりするわけなんです。
だから荒らせでゲートが開いて、せっかく良くなったと思っても瀬戸石が開けて泥を流して2歩進んで一歩下がる、2歩進んで一歩下がるっていうような感じで今回復してるのかなっていう気がします。結局ですね、私の心配事は今下流に供給されてる砂礫、石とか砂利とか小砂利、あるいは砂っていうのはこの荒瀬ダム湖の中に溜まってるものだけが供給されているだけであって、これが今供給されているので干潟がどんどん改善されてますけれど、瀬戸石ダムがその砂礫を止めるっていう事実は変わらないわけですから、ここのダム湖の中の砂や小砂利がなくなったら、下流からその30キロのところにダム湖があるっていう下流の形態にまただんだん戻っていくんじゃないかということなんですよね。だから撤去が終わってしばらくすると今度は瀬戸石ダムのその悪い影響がどんどん出てくるんじゃないかということを心配しています。だから結局はやっぱり瀬戸石ダムを撤去しないと全然何も変わらないんだなっていう気がします。でこれは去年瀬戸石ダムが冬場ゲートを開けました。そうするとこれは、高野瀬小学校の前ですけど、こういった生徒がすぐ戻ってくるんですね。やっぱり流れができて水もこの時すごいきれいでしたので、すごくきれいに早くなりました。瀬戸石が開けるとこういうような流れが本当に戻ってくるんだなっていう気がします。そうするとこれは写真家の森山さんですけど、こうやってカヌーを本当に楽しめる、で歩も取れる、そういう川に戻るのかなと思っています。で私は東京理科大学の先生たちと一緒にヘップっていう手法でゲート溶排石を、運用を変更して荒瀬ダムが撤去されて瀬戸石ダムまで撤去されたら鮎から見た環境がどんな風に変わるかっていうことを検証したんですね。そうすると溶排石を回収して瀬戸石ダムを撤去した時の鮎から見た環境回復っていうのを100とすると、瀬戸石ダムを撤去しなくて溶排石の回収だけをした場合が79、荒瀬ダムを撤去した場合今ですね51、こういう結果が出ました。だからやっぱり瀬戸石ダム撤去に効果すると今の場合は鮎にとっていい環境が戻ってくるんじゃないかと結論を導き出しています。それと瀬戸石まだちょっと課題5分ぐらい時間ありますか？はい、これが溶排石なんですけど、これがですねやっぱり鮎の遡上をすごく妨げてますけど、国交と農水もですね、荒瀬のダムが撤去になったせいか今ここにすごい神経ピリピリして、ここの回収すごく鮎が登りやすいような回収を今一生懸命お金をかけて計画しています。どうなるかちょっと見たいところです。それと心配なのが下流の方がですね、どんどんこうやってコンクリート護岸に自然護岸がどんどんコンクリート護岸に変わってるんですね。これじゃ鮎の隠れ場も何にもないし、水は勢いで流れてしまうので、こういった問題も依然としてどうにかしないといけないなっていう感じで残っている問題です。で何よりですね、一番は上流の森林がすごく荒れてるっていうことなんですよ。これは鹿が食べた後、なんで鹿が食べたって分かるかっていうと、ここから上は緑じゃないですか、きれいに。だから鹿の首が届くところは緑で、鹿が食べれるところは草木もないし木の葉っぱも全然ない、こういう鹿の食害がすごく多いんですね。もう登ってみるとすぐ分かりますけど、これは熊川源流ですけど、こういうところが至るところにあります。もうここもみんなそうですね。昔はすごくあったところです。と森林の放置で下草がないところもあるし、こうやって斜面崩壊も球磨川の上流にはたくさんあります。でせっかく干ばつしてもこうやって切り捨て干ばつといってそのところに放置してるんですね。だからこういうのが大雨が降るとこういうふうにダムにいっぱい溜まるわけなんですよ。そうするとダムのゲートが開けた時に一気に下流に押し寄せる。
で押し寄せたのを、これは今年のですから押し寄せた分じゃなくて、ダム湖に溜まった分を瀬戸石の横に上げてますけど、平成18年なんかは道にいっぱい溢れたのがこの何倍でも山積みしてありましたけど、洪水の時にみんな家を襲ったり道路に溢れたりするわけなんですね。だからいくらダムを撤去しても森林が荒れてると、本当にそれ以上の荒瀬ダムの効果も何も打ち消してしまうぐらい、おかげでですね、荒瀬ダムが止めてくれなくなったので、これも尾形さんのところの家ですね、こんな風にすごい流木の被害が出ます。で荒瀬ダムとかが上で止まってくれなくなったので、今荒瀬ダムにたまるべき分だったのかどうか分かりませんけど、一気に河口まで来るんですね。だから河口のゴミがすごく増えてるんです。だから漁師さんによって荒瀬ダム撤去で何が変わりましたかというと、ゴミが増えて困るっていう方もいらっしゃいます。でもそれはダムの問題じゃなくて、あくまで上流の問題なんですね。それと濁りがちょっとした雨で濁ります。これものすごくそんな大した雨じゃない時ですけど、こっちのきれいなところは支流から流れ込みなんですよね。本流の方が濁ってて、これが何日も取れないんです。だからダム湖の不栄養化もですけど、ダム湖に入ってくる水がもう汚いですから、以前以上にダム湖の不栄養化が深刻になってます。やっぱり流域とその川と森、海、あるいは大地っていうのは循環、水を通して循環してますので、全体で考えといけないなと思ってます。本当に私たちの体と一緒だなっていうのが私のいつもの実感です。でともかく瀬戸石ダムが球磨川の再生の次の目標であることは間違いありませんし、ここを撤去しないと荒瀬ダムの効果も今は出てますけど、そのうちなくなってしまうんじゃないかなっていう気がしてます。なんとか瀬戸石ダム撤去まで持ち込んで未来に残したいなと考えているところです。ありがとうございました。